とりあえず向かおう、キムさんのとこと。こいつ敵やな、絶対。かわされた。しばらく寝とけって。よいしょよいしょ。アルプスのコーヒーは昔と変わらず美味しいねーと。ちょっと待って、回復したい。寿司三昧。いらっしゃいませ。いらっしゃいました。うまそう、うまっしょ。あと俺食らってるやん、なんか。キャンセル。ありがとうございました。医療キット使うよ。回復しきった。上からの近いな。何をやってんで。ヤガミさん、すみません。出た、火災。顔だな、優等生やろ。そっちはそっちで相変わらずの間抜け面だな。なんてとこら。声高い。そいつが八神さんか。やべえの来た。八神さん、噂は聞いてる。あんたえらい喧嘩が強いらしいな。ちょっと顔可愛くないか。目クリクリして。俺はホンダ。ホンダ。京浜同盟のホンダレンジだ。よろしく頼むぜ。ホンダ、お前も一緒にこいつを締めるぜ。一緒に。行くぞ、てめえら。痛い。ホンダ。ワンパン。やめ、血迷ったか。おいしい喧嘩だ。大勢でボコるなんざもったいねえったらありゃしねえ。邪魔するってならお前らも容赦しねえぞ。おい、何なんだよお前。一対一がやりたいんか。あんた、俺と喧嘩しろ。はあ、俺はあんたみたいな猛者とやり合うためにこの組織に入ったんだ。だから今すぐ俺と喧嘩しろ。俺暇じゃねえんだけど。八神さんよ、この世に喧嘩より優先するもんなんてね。違うか。はあ、さあおしゃべりはおしまいだ。絶対強いや。存分に楽しもうぜ。まずこの飛び蹴りをして。高音殴り、ひたすら高音殴りを食らわして。これは逃げる。いや危ねえ。いい、強えな。これ強い、やばい。たや死んだ。強っ。本田さん。さあおしゃべりはおしまいだ。存分に楽しもうぜ。まずいまず最初。あれ、止まんかった。はいはい。いや強え。やばいやばい。
あぶねえ、この野郎。おっしゃあ、これ技覚えさせなあかんわ。さすがだあんた、噂以上だ、最高だなおい。こっちはつまらねえ喧嘩に付き合わされてうんざりだよ。そうか、俺には楽しんでるように見えたぞ。根っからの喧嘩師だぜあんた。だが今日はここまでだ。何？通行人が札に通報してやがった。そろそろやってくる頃合いだろう。行け。喧嘩より優先するもんなんてなかったんじゃないのか？あんたが捕まっちまったんじゃ。いいやつなんか悪いやつなんかよくわからんこいつ。八神さん、逃げましょう。早く。ああ。おい、今日は楽しかったぜ。またやろうな、八神さんよ。ってことはちょいちょいこいつが現れるってことかな、今後。ここまで来れば多分大丈夫です。キムさん、さっきのやつ、あれ何なの？噂聞いたことあります。喧嘩狂いのホンダ、京浜同盟四天王の一人だと聞いたことがあります。四天王？そんなのがいんの？はい、京浜同盟の中でも特に目立っている4人がそう呼ばれているそうです。葛西、本田、そして榊場、古賀。彼らはそれぞれ派閥を持っていて多くの部下を従えているそうです。つまりあんなのがあと2人もいるってわけか。その中でも古賀派は同盟の中でも最大の派閥と聞きます。古賀派、武器の密売でたくさんお金を稼いでるらしいです。だからヤクザも彼らには手が出せない。古賀か、そいつまで出てきたらちょっと厄介だな。すみません、私のせいで八神さん、あいつらの中でますます有名になってしまったと思います。まあいいさ。八神さん、気をつけてください。ああ、キムさんもね。さて、新谷に会いに源田法律、また源田法律事務所に行くの？危険度？ストーリーの進行や時間の経過によって大量の景品止めが街に現れることがあります。このような景品止めの出現状態が危険度です。危険度が最大になると景品止めの幹部がカメラ中に現れるようになります。まあ今は危険度なんか出てないよね。さっきまで法律事務所おったのにさ、嫌になるわ。うわ、なんかえぐいのおるよ。スルーできる？バイ。紫色、あ、強いってことかな。来てる来てる、やばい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 、逃げろ逃げろ。よしよしよし、ここまで来れたらもう安心。新谷先生はどちらに？さあ、新谷がどうした？ちょっと伝えておきたい話があったんですけど、まあいないなら出直してきます。いや、ちょっと待て八神、まあ新谷が戻るまで暇ってことだよな。まあ忙しくはないです、ちょうどいい。そんなお前にいい話があるんだ。実はな八神、お前に俺の依頼人の護衛を頼みたいんだよ。ん？ということ？今親権をめぐって争ってる夫婦がいてな、俺はその母親の相談を受けているんだ。母親の名前は大竹あずさ、娘はかりん。今日は家庭裁判所で調停の話し合いがあるんだが、それまでこの母娘を、なんて言えばやるな、母娘でいいかな、護衛少子、母娘じゃないな、多分読み方があるんだろうな。親子でや。なぜ護衛が必要なんですか？旦那が元ヤクザなんだよ。
先日足を洗ったばかりだな。依頼人の奥さんはその旦那と大喧嘩して子供を連れて家を飛び出したらしいんだわ。旦那が元ヤクザだからって護衛をするのはちょっと大げさじゃないですか。母親が必要だって言ってんだよ。旦那が血眼になって娘を取り戻そうとしてるらしい。旦那の名前は大谷仁。ほんまやな、こいつからこの親子を護衛してほしいんだ。母娘ってなんて読むやろね。なんかこれ漢字苦手や、読み方。事情は分かりました。新谷先生が来るまでちょうど手が空いてるんで手伝いますよ。すまないな。ちゃんと放射してほしいつもりだ。ところでお前弁護士及川、ああ、なんか聞いたことあるか。今回裁判の父親、あれ及川であの人じゃないんか。今回裁判の父親側の担当弁護士なんだが、そいつは昔うちで働いていた男なんだ。あ、じゃああれ検事の中違いですよ全然。え、源田先生の事務所で。あ、お前が入ってくる前のことだ。若くして資格を取ったエリートなんだが、汚いことも平気である。とんでもねえやつだった。買収や脅迫まがいのこと行為までしてよ。へえ、そんなやつがいたんですか。できる男であったんだが将来性もあった。だから俺は何度もあいつに行いを正すよう言ったんだが、聞く耳を持とうとしなかった。だから仕方がねえ、クビにしてやったんだ。少しは頭冷やすかと思ってな。そのせいか及川は俺のことを恨んでるようだ。俺を任すことに陽気になっている。ああ漢字苦手です。自分を首にした復讐というわけですか。ああ頭を冷やすどころか逆上して熱くなってやがる学ばねえ男だよ。バカがバレてしまう。このゲームをやってると事情分かりました。そんな母親と子供は今どこに。それがついさっきまでここにいたんだが、買い物すると言って出て行っちまったんだ。母親は母親で俺の言うことを聞きやしね。母親は問題のある人みたいなんですね。行き先は心当たりは。法廷に着ていく服を買うとか言っていたが、服を買える店か分かりました。探してみます。ええな、バカ者ばっかりや。国語と英語は大の苦手です。やばい、ちょっとうろちょろしすぎじゃないか。しばらく寝とけっての。金かねえ、ちゃうかった。金かねえ、ちゃうかった。めっちゃ金のなんかマークやってん。これ一時一個一個服屋探さんでもさ、あそこに赤のあれでマッピングしてくれるのマジ助かるな。ここですよって表示してくれるの多すぎないか。敵なんでこれさ、四角途中で切れんのやろ。タグ、時間食っちゃったよ。タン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 ってできんくなってる。気のせいかな。バイバイ。あ、こっち行かれへんやん。また今度や、おっさん。今、大竹あずさを探さないといけないんだ。ごめん。結構遠いな。来た来た。ここがめっちゃ高そうな店。奥さんはいるかな。 いた。あの大竹あずささんですよね。そうだけど、あなたは源田先生に、あなた方親子の護衛を頼まれた矢上というものです。矢上さん、ああ先生から聞いてるわ。まあよろしくね。
娘さんはどこでしょう。あれその辺にいない。いえ、いえ、見かけませんでしたよ。あ、あれさっきまでいたのに服を選ぶのに夢中で気づかつかなかったわ。マリコか。いや、最悪旦那に連れ去られたって可能性も。どうでしょう。探してみます。奥さんはここにいてください。カリンちゃんが戻るかもしれませんので。うん、あれ、じゃあカリンやった。周囲の人間が目撃してるかもしれない。起業してみるか。あれ、なんて名前やったっけ。周囲の人間。え、どこ行けばええの。あ、こういう感じか。あの、さっき見た中道通りの方。一人で歩くなよ。お兄さん誰？オッケー、出会えた出会えた。ママに言われて君を探しに来た。ふんが待ったら余計なおせっかちなんだよ。私好きなようにやるから放っておいて。あ、みんなガツよいな。離婚とか興味ないし勝手にやっててよ。どうせなら一人暮らしできたらいいのにな。両親が離婚するっていうのにずいぶん冷めたことだな。ジン、あ、パパは探してたんだ。探してたって大丈夫なのかよ。ママに怒られねえか。知らない、興味ないし。なんだ、元ヤクザって聞いてたか。カリンちゃんでいいのかな。ちゃうな、忘れた。渡したもの。え、やばい、出会ってしまった、うん、聞いててもね、聞こえてないこともあるの。おい、やばいさ、お前本気なのか。離婚するってよ。あれ、知らへんねや。ああ、お前に言われたくねえよ。それに俺だって権利は。なんかわざわざしてんで。ほんと離婚とかどうでもいいんだから。よいしょ。行くわよ。何やったの今の。クソが勝手なことびっくり。こっからのことばっかり言いやがって。お、サーカスのチケット、これを父親に渡そうとしてたのか。よっしゃー、事務所戻ろう。間違えた。バレてない。ひえバレずに済んでよかった。よし、着いたん。あ、あれ、あんたさっきの、うん、かりんちゃんのお父さんどうしてここに出たー。こいつは及川さんか。変わってませんね、この事務所も。相変わらず汚い。及川、何しに来やがった。及川、じゃああいつが相手側の弁護士、そして源田先生の元弟子、及川春英か。春英やったっけ。源田先生はそんなに警戒しないでくださいよ。今日はただ話し合いに来ただけですから。何？話し合いだと。裁判などせずとも両親の話し合いで真剣を決められればそれがベストでしょう。まあそりゃそうだが。は？
こっちの神経を師匠に渡すつもりはないわよ。これを見てもそう言えますか。なんかあんのか。うーわ、あ、それとこれもです。ん、おいか、この写真どうしたんだ。旦那が奥さんの浮気を疑っていたので探偵を雇って奥さんを調べさせたんです。うん、これがどうしたか、どうかしたっていうのよ。この人はただのセールスよ。怒ってくれるって言うからごちそうになっただけだし、それだけよ。奥さん、嘘はいけませんよ。嘘は。もう一枚決定的な写真があるんです。ほら。あー、行っちゃったね、ホテル。これホテル前か、奥さん。どういうことだ。何これ、知らないわ。飲んだとすぐに帰ったもん。本当にそう言い切れますか？覚えてないんじゃないですか？探偵によると、あの日ずいぶん、読めないです。それは。なんてことは、こんな写真があるとは。違う。はめられたのよ。そうよ、そうに決まってるわ。無理があるぞ。あの男、裁判の前になって急にやってきたし、連絡先だって嘘だったわ。それに私、お酒強いのに、あの日はすごく酔っ払っちゃって変だったの。きっと薬が入ってたの。これは罠よ。まさか逆ハニートラップ。おいくは手段を選ばない男と聞いていたが。ここで一つ提案です。裁判をする前に冷静になってよく考えてみませんか。こんな指針があったら奥さんはまず親権を勝ち取れません。それに奥さんに不貞行為があったとなると、我々は慰謝料を請求することもできます。おいくは何が言いて。旦那は寛容な人っていいのかな。親権をおごるなら、親権を譲るなら慰謝料はいらないって言っています。お前らしい汚いやり口だな。浮気相手の男もお前の差し金なんだろ。奥さんは離婚届にサインしてくれりゃいいんです。親権は父親が持つってことでね。源田先生、お分かりですか。状況は罪、すでにあなたの負けは確定したんです。負けだと。おいか、裁判はゲームじゃねえんだぞ。負け惜しみにしか聞こえませんね。勝たなきゃ意味がないでしょうが。 ねえ源田先生、私絶対やってないの信じてくれますよね。そりゃ信じたいですけど困ったな。もしも本当にハニートラップだとしたら証拠がつかめるかもしれない。裏付け調査やってみる価値はあるか。源田先生、俺ちょっと外出てきます。調べ物があるんでサインを待ってください。ん、ヤガミ、わかった。とりあえず奥さんが言った覚えがないと主張してラブホ当たってみるか。ラブホ街といえば北のヒルズガーデン周辺か。写真を元に当たってみるか。このゲームマジで漢字読めへんな俺。難しい漢字がバンバン出てくる。